すごいプチオメの人がいっぱい出てきてくれて嬉しい。あー、くしゃみが出そうだ。あ死ぬて。ガーガだくナイス。ナイスガーガ。ナイスガーガです。ありがとうございます。死んじゃう。わっしょいナイス。わっしょいナイスだけど、これ死んじゃうな。どうしよう。うわー、すごい。わかんない。俺今日ベティちゃんにならない。雨降るのかな。前髪がベティちゃんになってくれないから今日雨降るかも。ほらまっすぐ。今日ダメかも。今日ダメかも。雨降るかも今日。前髪がナイト様来い来い。ダメだ。ほらもう今日ダメかも。ジョジョシーいらっしゃい。今日ダメかも。名古屋の人だっけ、違ったっけ、大阪、関西の人だっけ、味これただこの量で990円なんだけど、まあもうちょっと高いとかだけど、私が買ってるとこ990円で安いかな。1200いくらするかな、高いと。私の周りだとやっぱなんだっけこの1個前の曲。出なかった。出た。クリスマス飲み会ライブお願いします。まだ早いね。ジュディマリのやつわからんな。なんだ。よかったですって。マジっすか。えい。なんかそう、元さんも買ってないんだ。意外だ。買ってください。欲しいこれ超楽しい歌っててめっちゃ気持ちいい。楽しい。いいよね、この曲ね。
なんかね、 1と2は持ってますありがとうございます。なんか、うん何言おうとしたっけ？もうなんか言おうとしたのが忘れちゃった。なんかね、スタッフクラフトはすげえいい、そういう歌って気持ちいいんだよねって言ってて、はい、その前。その前かなんだっ、け？いろいろあったんだよね。あった。あ、そうだ。これまでね、うん私いつも、ミッドさんありがとうございます。なんか、大丈夫か。自分がうん悪いですっていううん理由で終わってきた関係がたくさんあって、いつも結局最後は自分が至らなくて、うん結局自分が全部。あ、メイコさんかけてもいい？あ、いいね。までおっさんだなって。くしゃみ、鼻水入れるまで。あ、まだくしゃみしてた。いや、でも私がね、髪の毛染めたせいなんですよね。ティッシュいらないから。大丈夫ですか？大丈夫？よくあるね。よくあるらしい。ご飯食べよいただきます。う。いただきます。